16号整形外科山田しおり枕研究所の山田しおりです。今回はこちら第二の心臓ふくらはぎ、これを鍛えてこむら返り知らずになりましょうという話をしたいと思います。最後には実践的なこのこむら返りに効くストレッチ方法も公開していきたいと思いますので、ぜひとも皆さん最後までご覧ください。はい、ではこちらの解剖図をご覧ください。ちょっと私の下手な絵で申し訳ないんですけれども、こちら全身の図が書いてありますね。頭、そして大事なこの心臓、そこから出る、赤で書いた動脈血、そして末梢から戻る静脈血。動脈と静脈、皆さん聞いたことありますよね。これは心臓から出て体のすべての部分にこの動脈血と静脈血が行き来しているわけですけれども、行く時は酸素を含んだ動脈血、帰りは静脈血。さてここで見てみましょう。体にはどうしても心臓に近いところ上半身と心臓から比較的遠いところの下半身、これがありますよね。で特に人間は、寝ている時間は、1日の3分の1、4分の1、ほとんどの時間は起きていたり座っていたり動いて活動しているわけです。この時は立ってみてください。こうやって立っているだけでも実は上から降ってくる重力に打ち勝って立っているわけですので、それなりに筋肉は力を働いているわけです。例えば立っていても手を持ち上げるだけでも、これは重力に対して打ち勝って、使っている筋肉ですので抗重力筋と言います。特に手に比べると足は心臓から遠いので、そこに動脈血で流れていった、血液が筋肉の中でたくさん仕事をして、筋肉の収縮をして仕事をして、そして戻ってくる時っていうのは心臓から離れていれば離れているほど戻りにくいじゃないですか。何かポンプでグッと押し上げてくれたら楽だと思いませんか？そうですね。そうですよね。心臓の近くならいいけど遠いところは何かでポンプで押し上げてほしい。そのポンプの役目をするのが抗重力筋の中でも、特に立ってる時歩いてる時に大事な2つのふくらはぎの筋肉なわけです。腓腹筋とひらめ筋、硬い三頭筋と言われるこの筋肉こそがふくらはぎにあって、まるで心臓、第二の心臓のようにポンプ作用で遠い足から心臓まで血液を戻しているわけですね。第二の心臓と呼ばれるわけ、分かりましたか？はい、よくわかりました。ありがとうございます。ということで、この大事な腓腹筋とひらめ筋、もうちょっと細かい解剖まで覗いてみましょう。以前に YouTube でご説明しましたね。この太ももの骨大腿骨、膝下の骨脛骨、お皿の骨、膝を横から見てみますよ。はい、この横から見た時にちょっと足持ち上げてもらっていいですか？ではこちらの太ももの骨からかかとまでついている筋肉見せましょうね、実際に。はい、こちらになります。太ももの骨、お皿、室外骨、そして脛骨、そしてかかとの骨、小骨、これらの骨をつないでいる筋肉なわけですね。ここにあるのがふくらはぎ。中をよく見ると2つの筋肉に分かれていて、腓腹筋とひらめ筋です。どっちが深いところにある筋肉だったか覚えていますか？ひらめ筋ですね。そうです。ひらめ筋がより奥にあって、腓腹筋が表面にある筋肉なわけです。そしてひらめ筋は、膝のこの中の骨にくっついていますが、腓腹筋はなんとこの大腿骨、太ももからかかとまでついているので、
膝を曲げ伸ばしすると一緒に動くのが腓腹筋なわけです。ひらめきはその奥にあります。実はこの立ちっぱなしの動作の人、例えばですよ、何でしょう、美容師さん、それからスーパーのレジの方、立って何か販売してる方、ずーっと立ちっぱなしですよね。そういう方とか、歩き回って仕事をするような労作の方、こういう方は深層深いところにあるひらめ筋がより疲労するんですよ。ですので立ちっぱなしの方、夕方夜辛くなってきた時はこのひらめ筋のストレッチをしなければいけないんですね。それについては具体的に後ほど詳しく説明してまいります。ありがとうございます。で、ここで覚えていますか？この腓腹筋、ひらめ筋、大事な、この調節をしているもの、筋房水と腱房水ありましたよね、はい、筋房、腱房なんていうふうに呼んだりしますが、この筋房水、筋肉の中にある筋房水というセンサーと腱の中にある腱房水というセンサー、この2つがうまく働いて、縮んでるよ、伸びてるよ、この調節を脳に信号として伝え、今縮んでるんだったら伸ばさなきゃいけない、伸びている状態だったら縮めなきゃいけないっていうことで頭が正確に判断し、またフィードバックをかけて筋肉の収縮の調節をする。これが普通の状態、健康な状態です。でも何らかの病気、脳の病気、また脳から脊髄神経が出て命令がいきますが、脊髄神経の病気、体の中の血液の成分の異常、いろいろなことでこれがうまく働かなくなると、縮んでるにもかかわらず縮みすぎたり、伸びてるにもかかわらず伸びすぎたりということでうまく調節ができなくなる。この縮みすぎがいわゆるこむら返りなわけですね。ですので、今日一通りですね、この上半身下半身の解剖からなぜ足のつりが起こるかっていうことのメカニズムをさっとおさらいしつつ、人間の足っていうのは第二の心臓としてとても重要なんだよっていうことがお分かりいただけましたか？はい、よくわかりました。では最後に立ちっぱなし、歩きすぎていつも足がつる方に朗報、ストレッチ方法を具体的にお教えしましょう。立ち仕事の方、一日中立って仕事をする、ウォーキングが好きでずっと長い時間歩いてしまう、そんな後に足がつってしまう可能性ありますので、お風呂の入った後でもまた寝る前でもいいですから、しっかりとこのひらめ筋伸ばしのストレッチをやってください。腓腹筋とひらめ筋がありますね。ひらめ筋を十分にストレッチするためには腓腹筋をまず緩めておかないとできません。そのために、この膝の後ろ、腓腹筋は太ももについている筋肉なので、膝を曲げることで緩みますよね。ですのでまず膝を曲げて行うストレッチが必要なわけです。下の方は腓腹筋もひらめ筋も両方ともアキレス腱についていますので、かかとを動かすことによってどちらもストレッチができます。ではまず上向きからいきましょう。まずこれを試してください。お力を抜いた状態から、まず膝を軽く立てましょう。ここから、腓腹筋を緩めた状態でひらめ筋だけをぐーっとストレッチするには、かかとから指先をぐっと上に持ち上げる、つま先を膝頭の方に向けていくイメージです。どうですか？伸びてる感じしますか？はい、すごく伸びてます。伸びてますね。これなら楽にできますよね。はい、簡単にできそうです、ね。はい、もう一回いきましょう。ぐぐっとつま先を膝頭に向けて起こしていく。こんな感じで軽く10回程度ひらめ筋が伸びてるのを感じながらストレッチをしてください。はい。では壁を使った方法ですね。もう少し降りていきましょう。はい。ではここでもう一度膝を軽く曲げて、今度はこの壁を使ってやりますよ。
かかとをしっかり壁につけて、はい、そしてこのかかとをぐっと押し込むように押してみてください。押し込むことでより一層ひらめ筋がストレッチできます。どうですか、伸びてる感じ。はい、伸びてます。壁を使うとよりちょっときつくなりますが、しっかりとストレッチできてるのを実感できますかね。さっきよりも伸びた気がします。はい、このように壁を使っていただく方法もいいです。はい、それからもしこういった、壁などが適切にない場合どうするかというと、はい、では足を上に立てていただいて、はい、この足のところにタオル、はい、これをかけて、こんな感じですね。はい、膝を曲げて、そしてかかとの前側部、足の前の部分をぐぐっと曲げるように頑張りましょう。はい、つまりかかとから足首、これがしっかりと曲がることによってひらめ筋のストレッチができるわけです。タオルでやるのもなかなか気持ちが良いですよね。はい、気持ちいいです。はい、膝を曲げた状態で必ずやってください。壁を使う、タオルを使う方法、もし何もなければ先ほどのように床に置いてやっていただいても結構です。この動画をご覧くださった皆さん、高評価、チャンネル登録お待ちしています。よろしくお願いいたします。